はい、どうも皆さん、レイオレオです。よろしくお願いいたします。はい、ということで、皆さん大変お久しぶりでございます。さあ、ということで久々のゲーム実況動画でございます。はい、もう私動画なんか久しく出しておりませんが、はい、いやー、久々に逆転裁判、1ですね、最初の逆転裁判をやっていこうと。いやー、久々すぎてちょっと歯切れが悪いですね。はい、まあ、できるだけね、編集は凝りたくないので、はい、まあ、できるだけカットも少なくいきたいんですけれどもじゃあ早速参りたいと思います。続き、前回の続きから、やっていきたいと思います。9月7日午後3時11分留置所面会室。ああ、こんな、違うな、こんなむっさ苦しいところまでわざわざ会いに来てくれたのね。埋めよ、感激しちゃうなーって、ふざけんじゃないわよ。なんなのよ、埋めよ、笑いに来たってわけ。いやいや、ちょっと、久々だからな。久々だから噛むこともあるよ。はい。いや、ちょっと聞きたいことがあって。あいにくこっちには、聞かせたいことなんてないの。とっとと帰んな、このギザギザ頭。やれやれ。あそこの、看守さんがビビってる。それで、弁護士さん、梅代に聞きたいことって何？とりあえず、そのねじれた性格のことを聞きたいよ。さあ、ということで、いきなり留置所から始まりましたね。梅代さんから、はい。何から聞きましょうか。とりあえず、男について。てか、あれだね。先に前回のことをさらっとおさらいしておくと、まあ、俺はおさらいしてないんで、ちょっと思い出しながら喋るんですけど、まあ、前回ね、1回目の裁判があって、まあ、そこでね、犯人というか、まあ、それがね、他にもいる可能性がありますよっていうことを証明した、っていうところで終わったんですよね。で、現在、梅代にお話を聞こうと。言ったところですね。はい。男について。一緒にホテルに泊まっていた男のことなんだけど。とりあえず、そいつの話を聞いてみたいんだ。どこにいるんだ？教えてくれないかな？嫌よ。何か聞き出すには、材料が必要だな。なんで素材って言ったんだろう。君たちはなぜ、千尋さんの盗聴？あん、やめてよ、盗聴なんて。人聞きが悪いでしょ？人のこと盗み聞きしておいて、人聞きが悪いもないだろう。うわ、それでうまいこと言ったつもりなの？寒い。ダメだ、話にならない。いやー、あのさ、なんでそんなにねじくれた性格をしてるのかな？見た目は結構その悪くないのに。うるさいわね、このすっとこどっこい。すっとこ彼女のボキャブラリーにはある種しびれるものがあるな。いやー、この眉間にしわを寄せた顔どうやってできんのよ。本当にすごい顔してるよね。てかもうだって目の形がそもそも変わってるでしょこれじゃあ何か突きつけてみましょうか。この盗聴器とか突きつけてみます。最初にねえ、知ってる？私あなたのことあんまり好きくないみたいな。協力するわけないじゃない。それはごもっとだ。なるほど、何を突きつけてもまあはかんねえぞということらしいですね。はい、なるほど。じゃあこんぐらいかななんか話すの3つで終わりな気がするけど、多分どれを突きつけても同じ回答しかしてこないでしょうきっと。じゃあ1回移動しましょうか。
坂東ホテル星掛法律事務所と綾里法律事務所、どこ行くかね。まあ現場100回っていうぐらいですから、まず現場行ってみましょうか。特に何もなかったんで、じゃあ坂東ホテルに向かいましょうか。9月7日某時刻、坂東ホテル303号室。あ、出たボーイ。あ、お客様、今日は見事でございましたね。ありがとう。君にはちょっと悪いことをしたかな。いえいえ、全然構いません。おかげさまで、当ホテルはこれからビッグになりますので。え、ビッグ？殺人犯が盗聴に使った部屋ということで、この部屋にプレミアをつけて、鮮やかにデビューさせるのです。いやいや、梅尾さんは犯罪者と決まったわけじゃ。そして、この私めも、殺人犯に、茶を運んだボーイとして、華麗にデビューを。悪い夢でも見てるみたいだ。僕もこいつも。ささ、今日は遠慮なさらずに何でもお申し付けください。あ、なるほど。ボーイを調べられるのか。とりあえず、この、ドライバーって、あ、それはそのままにしておいていただけますか。殺人犯が盗聴器を隠していた恐怖の引き出しということで、このホテルの超有名スポットとしてデビューする予定ですので。本気だぞこいつ本気だね。テーブルの上にはボトルと2つのグラス。早く片付ければいいのに。ああ、申し訳ありませんが、それには手を触れぬように。殺人犯の最後の乾杯ということで、ホテル街道話題をかっさらう名所になる予定ですので、本気だな。窓の外は今日もいい天気だ。すぐ目の前にはもちろん綾里法律事務所が見える。あ、その窓には望遠鏡を置く予定でございます。3分500円で殺人現場を覗こうという。冗談ですよ、冗談。いや、今の目つきは絶対本気だったぞ。いや、そもそもさ、綾里法律事務所をさ、人の土地だしさ、完全にそれ、盗撮というかね、いろいろ問題ありますよ、多分。いろいろ問題あると思いますけれども。まあ、一通りじゃ調べたかな。じゃあ話しましょうか。まず、ボーイ、梅尾のこと。梅尾さんのことだけど。もう私には最初から分かっておりました。この人はやる！と。今回一番危険な人物はこいつなんじゃないのか。確かに。梅尾さんと一緒にいた男のことを聞かせて、じゃあ聞きたいんだけど。そうですね。なんと申しますか、マダムキラー。そんな感じでしたね。私と同じ危険な匂いのする人物でした。確かにこいつは危険な匂いがするよ。その男の、その男の写真がありましたら間違いなくわかるのですが。写真ね。なるほど。このホテルのこと。はい。実は私一つアイディアがありまして、このホテル、坂東ホテルと言うんですけれど、それにサブタイトルをつけたらどうかと思うんですよね。サブタイトル。坂東ホテル、殺戮の館。とか、そんなやつですよ。いかがです？いいんじゃないかな。どうでも。いやー、それ来るかね、人。ビジネスホテルでしょ。ね、観光スポットのホテルじゃないでしょ、だって。絶対ビジネスホテルだけど、普通のなんか、なんだろうな。普通のホテルの方がいい気がするけど。なんか突きつけてみますか、じゃあ。すみません。法廷ではこのホテルのことばかり考えていて、証拠品のことはよく聞いてなかったものでして。なるほど。じゃあ特になんかないね、多分突きつけても話の展開がと思うので、では
星影法律事務所行きますか。なんかここまでなんか何も手がかりないですけど。9月7日某時刻、星影法律事務所。なんだ、大先生今日もいないのか。もしかして僕を避けているのかな。うん、なんででしょうね。ちょっと待って、絵がないじゃん。あれ昨日はここに巨大な絵が飾ってあったような。確かあれはひまわりの絵だったよね。確かあれ釣りだっけ。あれやべえ、久々すぎて覚えてない。ひまわりだった気がしたけどな。あれ、なんか釣り人だった気もしてきた。あれ、いや、釣り人だ、確か。確か釣り人だ。いやー、マホガニー製の高そうな本棚がずらりと、高そうな本がずらり。でも、あまり読まれたような跡がない気がする。これは前回と一緒ですね。多分ここら辺も一緒なんだよね。なくなってるものはないんだよ、多分。まあ、だからこれだよね、きっと。これは古い写真か ?2 枚重ねて置いてあるぞ。写真の裏に鉛筆書きでメモが書いてある。DL6 号事件資料1。DL6 号事件資料2か。どっちの写真を見ようか。じゃあ1から見ようか。どこかで見たような雰囲気が。この写真ちょっと借りるか。1枚ぐらい持って行ってもまあバレないだろう。何かの手がかりになるかもしれない。借りよう。あー、こっちはデスクの上の写真だ。今持っている写真と取り替えようかな。あー、取り替えられる。じゃあ借りるとしてどこに行きましょうか。なんもないんだけど。留置所に行ってみる。うわ、また来た。しつこい人。嫌われるわよ。余計なお世話だよ。君が話してくれないからだろ。あ、ひどい。ギザギザ頭の人って心までギザギザなんだ。この事件が解決したら坊主頭にしようかな。じゃあとりあえずこの写真を突きつけてみるか。この写真どうかな。誰それ、あなたのお母さん。はあ、無駄足だったか。残念。じゃあボーイ、綾里法律事務所に一回行ってみる。あ、誰もいない。じゃあさ、ちょっと待って、星影法律事務所戻ってさ、写真取り替えてみようよ。この人男だよね。男ってことはさ、なんか一緒にいた人も男じゃん。ワンチャンこの写真がその人かもしれない。一回バンドホテル行ってみよう。これで写真を突きつけてみる。この写真見てくれるかな。この人です、刑事さん。いや、僕、弁護士さんです。はい。そうなの？見たことあんの？いや、嫌ですね。わかってますよ。やってみたかったんですよ、こういうの。やれやれ。間違いなく、梅尾様と一緒にチェックインした男です。なんでしたら、ああ、書いてくれる。宣誓書？どうしよう。書いてもらうか。ああ、じゃあ、せっかくだから書いてもらおうかな。うわあ、一度書いてみたかったんですよね。宣誓書。これで宣誓書を書いたボーイとしてデビュー。いいから早く書け。ボーイの宣誓書。はい。法廷に。いけるかな、これで。これで梅尾もとぼけるわけにいかないだろうな。なるほど。ちなみに、星影法律事務所に、やれやれ相変わらず留守か。あれ、机の上の写真がなくなってるぞ。おー、マジか。
お、間違え。あっちの方の写真もちょっと、調べたかったんだけどな。じゃあ一回バンドホテル戻って、多分男の話、あ、男の話はない。あ、じゃあ、留置所に向かおうか。突きつける。じゃあまず写真から突きつけるか。これ、見てくれないか。だから埋めよう。あなたに話すことなんて何も。ふっ。それは。やっぱり、反応があったぞ。この人だね、梅尾さん。何が。決まってるだろ。事件のあった夜、君のホテルの部屋にいた人物だよ。違うわよ。むむ、しぶといぞ。その人だったっていう証拠でもあるの？そうよ。証拠見せなさいよ。もう一息だな。よし、じゃあ、ボーイの、宣誓書、突きつけましょう。こいつを見てくれないか。何よそれ。ホテルのボーイの宣誓書だよ。君と一緒にチェックインした男は、こいつだったってことを、ボーイは証言してくれたそうだ。あ、じゃあ、してくれるそうだ。よし、あと引きで、一押しだ。なだめかす。脅しつける。脅しつけたら泣き出すよな、きっと。なだめ出してみるか。よし、相手はこれでも女の子だ。優しくした方がいいだろう。いいかい。この宣誓書があれば警察を動かすことができるんだよ。騒ぎを大きくしたら上司にも迷惑かかるんだろう。とりあえず僕はこの人と話がしたいんだけど。したいだけなんだ。教えてくれないかな。言いたいことはそれだけ？え？警察を動かせるならやってみれば？僕ちゃんには無理だと思うけど。優しくしたら突き上がってきやがった。完全に逆効果だったみたいだ。ああ、残念だったわね。もうちょっとだったのに。ダメだ。もうこの宣誓書は効かないぞ。くそ！食品、ボーイの宣誓書ゴミ箱に捨てた。マジか。この写真の男こそ僕が探すべき人物だ。海尾が口を閉ざしたとなると、この男知っているのは、あー、なるほどね。残念ながら真相にはたどり着けず、あやさと法律事務所行っても何も意味がない。バンド法律事務所、バンドじゃねえわ。まったく、どこをほっつき歩いてるのか。おほん、星影さん。お、このワンパターンな咳払いは。ああ、またちびかね。どうも先生。ちび、なかなか見事じゃったな、今日は。え？法廷じゃよ、法廷。なんだ、見に来てたのか。若い頃のわしを見て おるようじゃったわい。まあ、千尋さん仕込みだからな。思い出すの、あの頃。青春の日々は青いレモンの香りか。申し訳ない。ん？わしもダメになってしまったもんじゃ。今日の趣味を見てわしは、反省するより情報をくれ。反省しちゃった。じゃあ話しましょうか。今日の法廷。見に来てたんですね、法廷。まあ、ゆうべは気になって眠れんかったわ。え？どうしてですか？それちび、ちひろくんの妹さんのことじゃからの。ちびには本当に感謝しとる。もし負けそうになっていたら、わしもどうしていたじゃろう。そんな心配ならなぜ引き受けてくれなかったんだ。依頼を断る理由。依頼を断った理由、昨日も聞きましたけど、やっぱり教えてもらえませんか。すまん。少し考えさせてくれんか。
かなり悩んでいるみたいだけど。口を開かせるためにももっと材料が必要かもしれない。あー、なるほどね。こっちもそういう感じなんだ。絵のこと。確か昨日はここに、大層大きな絵が、偉そうに。偉そうに？あー、いえ。でも、どこ行っちゃったんですかね、あれ。そりゃ、飽きちゃったんでな。え？そりゃ、売っちゃったんじゃ。売った？そんなバカな。でも、あの絵、大事なものだったんじゃないんですか？何があったんですか？うるさいんじゃ！もう、絵のことは言わんでくれ！わしだって、わしだっての。なんかあったんでしょうね、きっと。じゃあ、写真突きつけてみるか。じゃあ、写真どうぞ。すいません。この写真なんですけど。うん。それは。お借りしていました。貸しなさい。じゃあ、返しなさい。星影先生、この男のことを教えてください。こいつは事件の夜、梅尾の部屋にいたはずなんです。何かご存知なんでしょう？わかった。教える？ただし、わしからの情報だということは漏らさんでくれ。わかりました。そいつは小中勝、情報処理会社コナカーチャルの社長じゃ。小中勝か。証拠処理会社、探偵のようなものですか。やつは他人の情報で商売するプロじゃ。この国で最もタチの悪い男じゃよ。もし会うつもりなら、妙なネタを逃げられんよう、くれぐれも注意するんじゃよ。情報で商売するプロか。とりあえずコナカーチャルの場所を教えてください。うむ。コナカマサルか。ついにこの男の手がかりを掴んだぞ。梅尾に犯行が無理だった以上、こいつこそ犯人のはず。早速行動だ。写真を星影先生に返した。すまんが、一人してくれんかの。考えたいことがあるんじゃ。なるほど。じゃあ、早速行きましょうか、コナカーチャル。コナカーチャル、どんなところなんでしょうか。はい。What's your name? 名前だよな。ま、え、ああ、もしかしてチミーキチミーって言ってしまった。星影先生を引きずってしまった。苦手なんだね、日本語。あなたはコナカに何か弱みを握られてるんじゃないですか。そうか。気がついたか。あなたとコナカの間には何か関係があるはずです。そうです。それは、愛する者と愛されるもの。まさにビューティフォー。君は目の毒だったかな。誰にとっても目の毒だよ。 Anyway、 とにかく君には話すつもりはない。警察、裁判所、そんなものはさ、おもちゃなんだよ、僕のね。わかった。ちょうどいいチャンスかもしれん。すべて話してそろそろ楽になろうかの。